sais pas trop quoi en penser. Pas canard. J'espère toutefois que les ombres qui accompagnent ces lumières ne s'étendront pas trop. 憲法に関する私の考えを曲解して私を逮捕しようとしている。どうすればいい、市民コンドルセ。すぐにパリを離れたいのだが、政治的進展の歴史に関する私の研究文書を取り返してもらえないか。対立者たちに奪われてしまってな。すぐに取り戻すさ。J'espère toutefois que les ombres qui accompagnent les lumières ne s'étendront pas trop. Il doit chercher à impressionner une fille. Ne, chotto. Chotto. ダニエル、この犯人は一体どこにいる？メスメルに拒絶されたやつか。Il doit faire partie d'une troupe.
コンドルセが仕事場を離れないもので、コンドルセは文章を一つまとめることができない。やつのどこに魅力があるのか理解に苦しむ。おっしゃる通りです。これが私の名前で出版されたら、コンドルセがどんな顔をするのか楽しみだ。これが私の名前で出版されたら、コンドルセがどんな顔をするのか楽しみだ。絵に描ければいいのですが。お前たちはおしまいだ。どこに行った？妙だな。私の文章、どうやって？悪いが、ムッシュ・コンドルセ、知らない方がいいこともある。もう何も言うな、礼を言う。Garde ton souffle, femme, et laisse-moi travailler.あるの？頼みがある。ディレタ、アプリサクリピエ、オジョディセンマイ。アレン、アプリピエ。罰の悪い話だが、ボナパルトに約束してしまった。ある女性が目に留まったらしい。
名はジュリエット、ジョゼフィーヌだ。ロマンチックな散歩をするにも彼は王党派に狙われている。ボナパルトはブルボン宮殿の少し南で彼女に会う予定だ。王党派を残らず片付けてくれ。会いたかっただなんて光栄だわ。階級を聞いてよろしいかしら。大尉、今は大尉だ。だが将来は有望だ。そうでしょうね。将来性は申し分ない。さて、散歩日和だわ。ああ、そう、もちろん。では行こうか。お前下がるんだ。おとなしく下がれ。おい、上がれ民間人、今すぐ下がらねえと近づくんじゃない。下がれ、これ以上はやめておけ。そこの、殺人者がどこかにいるのか。油断するな、何か起きてるぞ。そんなバカな、すぐそこに。それで、君はその、あれだ。くそ、
マーティニク島生まれで結婚するためにフランスに来たけど大失敗だった。もう離婚したわよ。そうか。あなたはどこでその素敵なアクセントを。コルシカ島だ。垢抜けて素敵じゃない。もの静かな男ね。え、ああ、ただちょっと作戦を考えていたんだ。どうやってそのどうするか。私と腕を組むか。その通りだ。作戦はまとまった。いや、兵士の生活って刺激的でしょうね。騎馬隊の突進、剣のきらめき。私は砲兵隊だ。あら。大砲で相手に砲弾を飛ばすんだ。機動計算を担当している。興味深いわ。ふむ、これはつまり私が君の。そうよ、そうでしょ。つまりその君の大きな輝くその瞳。そうだ。魅力的で呼吸も会話も考えることもできない。また会いたいんだ。ああ、そのうちに。じゃあ、ありがとう。かなりうまくいったはずだ。なぜ逃げる。会ったことはあるのか。ついに放火したな。
Vous n'aurez pas mes valeurs, gredin.奪われました。 大将、 攻撃すれば我々が武道団の餌食。 ヤムシにまみれて この物見、 もう十分だ。 私はジョアシャン・ミュラ隊員。 現在我々はチミドロの内戦が始まる危機に瀕している。 あそこの王党派の拠点に潜入して、 大砲に細工をする有能な男が必要だ。 煙が見えたら攻撃を開始する。
制服が穴だらけじゃないか。もったいない。護衛を受けたら関係のないことに首を突っ込んだが。おい止まれ。Volonté de la révolution, vous devez vous y conformer. Vous ne pouvez fuir ni vous cacher. Alors, racontez la vérité. Il mérite la mort, la pire qui soit. On ne peut tromper ni la révolution, encore moins la justice. Si vous ne vous mettez pas à agir, vous le regretterez!見つけたぞ。絶対に始末してやる。そこか。
おいお前止まれ。臆病のねえこっそり立ち去るなんてできると思うなよ。お前何だと言ってるんだろ。